2023年9月15日、ウクライナ軍参謀本部が、ウクライナ東部ドネツク州で昨年から激戦が続いているバフムート近郊において、南 20km ほどのところにあるアンドリーフカを奪還したと発表したほか、さらにバフムートに近いクリシチューカにおいても成功を収めていることも明らかにしたよ。また、その前日の14日にはウクライナのマヤル国防次官がテレグラムに、アンドリーフカは我々のものとなったと投稿していたのであるが、この投稿について同日、当地で戦闘を実施しているウクライナ軍第3突撃旅団からはアンドリーフカではまだ激しい戦闘が続いていて、確保したとする声明は時期尚早であるとする発表があり情報が錯綜していたな。さて今回はウクライナ軍がアンドリーフカを奪還した件について詳しく解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。ゆっくりしていってね。この第3突撃旅団の主張に対して、マヤル国防次官は自分がウクライナ軍との間で調整や合意を怠って勝手に発表することはありえないとして、反論を再びテレグラムにアップするなどのやり取りがあった後、15日になってウクライナ軍参謀本部がアンドリーフカの奪還を発表し、ウクライナのメディアもそれを受けてアンドリーフカ奪還を報じているよ。その後、第3突撃旅団側からもアンドリーフカを奪還して解放したとする発表があり、アンドリーフカを守っていたロシア正規軍の第72旅団は、200人以上の戦死者と300人以上の負傷者を出して壊滅し、戦車などの装備のほとんどが我々の攻撃によって破壊されたとした上で、アンドリーフカの確保によって、我が軍はバフムートを右翼南側から攻撃を加えることが可能となり、奪還作戦を成功させるための重要な鍵が得られたとして、前進が伝えられている南部戦線だけでなく東部戦線においても激戦が続いていたバフムートの奪還に向けて前進していることを強調したんだ。その一方で、南ドネツクのモクリアクリー川沿いにスタロムリニフカを目指している、海軍歩兵旅団の進軍に関する情報はないものの、その東側にあるノボマイオルスキー周辺で、ロシア側の軍事ブログなどによると、ウクライナ軍がシャイタンカ川を溶かしてノボマイオルスキーの市街地に入ったとの情報があり、インターネットや SNS に公開されている動画や画像などからも、ノボマイオルスキーで戦闘が発生していることが明らかにされているほか、スタロムリニフカの東にあるプリユトネ方面ではロシア軍が反撃を実施していると伝えられ、憎むほどウクライナ軍を押し戻したとしているが、今のところこのロシア軍の反撃を裏付ける証拠となる動画や画像は公表されていないぜ。またドネツク州では、州都ドネツク市の北にあるアウディーウカにおいてもウクライナ軍が攻勢に出ているが、アウディーウカとドネツクの間にあるオプトネ集落にウクライナ軍が入ったことが伝えられていたが、その後ロシア側からオプトネの集落内をロシア軍兵士が歩き回る動画などが登場しており、ウクライナ軍が集落内命に入ったとの情報が誤報かあるいは集落に接近したものの、撃退された可能性が高いと見られているな。そして6月から始まった反転攻勢の主軸と見られているザポリージャ州の戦線では、ウクライナ軍が反転攻勢の拠点としているオレホボから、現在非占領状態にある交通の要衝であるトクマクまで、ロシア軍が塹壕や遊の破と呼ばれる対戦車障害物などによって30の防衛ラインを構築しているみたい。ウクライナ軍はロシア軍の30防衛員のうち、来、その守備戦力の 60% を割いていたと見られていた第1防衛ラインを突破してロボティネを奪還した後、ノボプロコピフカからベルベイブを結ぶ第2防衛ラインに到達してノボプロコピフカに迫っていることが確認されているほか、ベルベイブ方面では一部の部隊が第2防衛ラインを突破したとする情報もあるね。ウクライナ軍はこのトクマクからさらに南のアゾフ海に近いメリトポリを奪還して、ロシア本土からヘルソン州南部及びクリミア半島への補給路を遮断することによって、ヘルソン州とクリミア半島に展開しているロシア軍部隊への補給を断ち切って孤立させる、いわば兵糧攻めを狙った作戦を主体としているとされているよ。この戦線には反転攻勢用戦力として、アメリカをはじめとする北大西洋条約機構NATO諸国から供与された新型の戦車歩兵戦闘車、装甲兵員輸送車などが配備され、ここまで訓練を重ねて育成されてきた12個の機械化旅団が投入されていて、
その中の一つであるウクライナ空中機動軍第82空中強襲旅団には、イギリスから供与されたチャレンジャー24両が配備され、その訓練や後方支援体制に万全を期すために6月初頭に開始されたウクライナ軍による、反転攻勢作戦に最初から参加することができず、ここまで6週間待ちに待ってようやくザポリージャ州ロボティネ奪還作戦における戦闘に投入されて、最前線にチャンレンジャー2がようやくその大きな姿を現したな。この第82空中強襲旅団にはチャレンジャー2戦車の他に、やはり NATO 諸国から供与されたドイツ製のマルダー歩兵戦闘車やアメリカ製のストライカー装輪装甲車なども配備され、兵員は2000人規模の旅団であり、ウクライナ軍においては虎の子的存在の最強機械化部隊として投入時期と場所が注目されている中で、8月中旬に第82空中強襲旅団はザポリージャ州で戦闘に投入され、その後立ちどころに戦況に大きな変化をもたらしたぜ。彼らが投入された戦線は先にも書いたように、ロシア軍占領下のザポリージャ州南部の要衝であるトクマクを経てメリトポリ奪還を目標としていて、第82空中強襲旅団はロシア軍にとって重要な防御拠点だったロボティネ集落のすぐ北に展開して、第82空中強襲旅団と同様に西側諸国から供与された戦車や歩兵戦闘車に装甲兵員輸送車を装備している。第46空中機動旅団と共に、ロボティネの奪還と解放の任務につき、わずか1週間でロボティネを占拠していたロシア軍守備部隊を駆逐して解放し、この2つの西側装備で強化された空中強襲旅団がその力を国際社会に大きく誇示したよね。この際、第82旅団が保有するドイツ製マルダー歩兵戦闘車とアメリカ製ストライカー装甲車は、戦闘に参加している様子が撮影された動画や画像がインターネットや SNS に公開されていたことから、最前線に投入されていることが明らかとなっていたのであるが、チャレンジャー2については目撃情報や、実戦投入されていることを示す動画や画像が確認されていなかったことから、未だに温存されているのではないかとの見方が出ていたが、9月3日にようやくウクライナ国防省によって同旅団のチャレンジャー2が戦闘に参加している動画が公開されたため、すでに最前線投入されていたことが知らされていたんだ。ただこの際、配備された14両のチャレンジャー2のうちの1両がロボティネの郊外において、ロシア軍の対戦車ミサイル級 M133 コルネットによる攻撃を受けて破壊されたとされる動画が、XQ Twitter に公開されているぜ。西側メディアの一部はイギリスの新型戦車がロシア軍に撃破されたとして、大きく報道しているものの、インターネット上などでは新型戦車いえども強力な対戦車ミサイルなどの攻撃を受ければ、無傷では済むはずがないのは当たり前だとした上で、配備されたことが判明した直後にたまたま14両中の1両が破壊されたくらいで大騒ぎするほどのことではないと、冷静に受け止める声が多いな。むしろその動画を紹介する投稿には乗員4人は全員脱出して無事だったと伝えられていることから、旧ソ連製の戦車と違いチャレンジャー2における乗員の生存率の高さが証明され、兵員の損失をできるだけ防ぎたいウクライナ軍には大きなメリットであるとされているね。ここ数日はクリミア半島への攻撃についての報道が多く、ザポリージャ戦線についての情報が皆無であるが、冬前の雨季が迫る中で、ウクライナ軍がどこまで前進できるかが注目されているんだ。それじゃあ今回はこの辺で、よかったら、チャンネル登録してね。